はい、どうもこんにちは、七木です。本日も数学の話題を提供していきたいと思います。今日の題材は2019年度の慶応義塾大学理工学部の入試問題です。範囲は、数算とベクトルの融合ですね。まあ見た目なんか難しそうな感じしますけど、まあ実際やってみるとね、そのまま定義通りやればいい簡単な問題ですね。はい、積分の最大値を求めようということと、それからその前にね、x 倍の a ベクトルマイナス p ベクトルの大きさの2乗の導関数を x を θ で表せと、2台あります。先に、上の方からやっていきたいと思います。これ、積分の形が、正斜 a ベクトルの形になってるんで、比較的に考えた方がいいのかなという気がしますよね。まあでも、x 倍の a ベクトルマイナス p ベクトルの大きさの2乗の導関数というのは、まあ、x の関数としてまあθと x で表せっていうふうに書かれているので、まあ、成分計算を、まあ、することになるのかなと、まあそれでいけますよね。まあだから幾何的に考えてももちろんできるんですけど、まあこれ、成分計算でいきましょう。まず、p ベクトルが、cosθ、まあ、こちら縦ベクトルで書きますね、 sinθ。 それから a ベクトルが1、1と。で、x 倍の a ベクトルマイナス t ベクトルっていうのは、x 倍の a ベクトルマイナス p ベクトルというのは、これ成分で計算すると、x 倍の1、1ですよね。と、引く、cosθ、sinθ ですんで、x マイナス cosθ と、x マイナス sinθ。というベクトルになりますよね。で、その大きさ考えて、2乗取ったものですから、x 倍の a ベクトルマイナス p ベクトルの大きさの2乗は、x 成分の2乗、x マイナス cosθ の2乗、それから、x マイナス sinθ の2乗という形にかけますよね。で、まあこれ展開すればいいだけなので、まあ普通に計算しましょう。2x の2乗マイナス2倍のコサイン2倍のコサインシーター x 足すサインシーター x ですね。でサインの2乗とコサインの2乗で1になります。でこれが fx ですよね。ということで、微分したものですから、まあこれ、マイナス p の大きさの2乗の微分ですね。導関数ですから、4x マイナス2倍の cosθ 足す sinθ。まあ、これ答えですね。はい。はい、じゃあ2番いきます。今度は x 倍の a ベクトルマイナス p ベクトルの大きさの2乗分の、x 倍の a ベクトルマイナス p ベクトルと a の内積ですね。まあこれ、代入して計算すれば、まあできそうですね。で、分母はもう計算した通りです。この二次関数ですよね。この二次関数がそのものが分母に入ってきます。で、分子はっていうと、ここの部分計算しなきゃいけないですね。この内積計算すればいいわけです。で、分子のところだけ取り出して計算すると、これは、この xa-p ってこれですよね。これと、1、1との内積になるわけです。この内積になるわけですから、分子は x-cosθ 足すx マイナス sin θ で、これ 2x マイナス cos θ 足す sin θ という形になりますよね。ということは、これ、ちょうどこれの微分になってるんですね。まあ、この微分したものがこれになってますよね。まあ、定数倍を除いてですけど。だから、まあ、
ログで表せることが分かりますよね。つまり、定積分の値0から4分のルート2の x 倍の a ベクトルマイナス p ベクトルと a これは、インテグラル0から4分のルート2までの、分子は、2x マイナスコサインシータたすサインシータで、分母はそのまま、2x の2乗をマイナス2倍のコサインシータたすサインシータプラス1が来てますね。の dx ですね。ということは2分の1を出して、下の関数を fx と、これを仮に、fx と置くと、fx と置くと、この式は、2分の1を前に出して、微分したものに等しいので、つまりこれは2分の1の0から4分のルート2の fx 分の f'x という形にかけることになりますね。ということはログでかけるので、2分の1の、ログ絶対値 fx との0から4分のルート2という形になって、あとはここ計算するだけですね。ログの、fx の値は 2x の2乗マイナス2倍のこの式なので、この式ですよね。ということは、2倍の4分のルート2の2乗マイナス2倍のコサインシータサインシータかける4分のルート2、プラス1ですね。で、0を代入した値はログ1になるので0ですね。だからこれで閉じちゃっていいかなと思います。あと中計算して、2分の1の、ログ4分の1マイナス、2分のルート2のコサインシータプラスサインシータプラス1ですね。これ4分の5マイナス、2分のルート2サインシータたすコサインシータになりますけど、合成をして最大値を求めようですから、4分の5マイナス合成をして、サインシータシータプラス4分の π となりますね。こうなりますよね。ということはここの中がマイナス1の時、マイナス1の時に、一番最大になるってことが分かります。ということで、2分の1のログ、4分の9ですね。4分の9は、2分の1を中に入れると2分の1乗になるので、つまりこれはログのルート4分の9ということになって、最終的にログの、2分の3というふうになります。これ答えですね。はい、途中計算別に、そうですね、ちょっと端折った部分ありますけれども、f 分の f' のところ、ここに気がつければ単純な計算になりますね。合成をするだけで最大値を求まるし、あんまり難しくない問題ですし、幾何的に考える必要もないかなと思います。念のためね、幾何的に考えて、θ の値とかが、確認できるので、確かめたい
人は、確かめればいいかなと思います。はい、というわけで2019年度の KO の問題でした。